こんにちは、すいすいプロジェクトのちんです。早速なんですが、皆さんは大人になってから代弁を漏らしたことはありますか？僕はあります。というよりも、脊髄損傷者のほぼ 100% の方は、その経験があると思います。今回はですね、聞きたくても聞けない、まあ一種のタブーのようになっている脊髄損傷者のトイレについて、情報を皆さんとシェアしようと思います。すいすいプロジェクト。はい、今日はですね、大まかにこちらの内容について、お話ししようと思います。皆さんは車椅子イコール歩けないだけというような認識を持っている方が多いと思います。ただそれと同様、いやむしろそれ以上に大変なのが、僕らの抱えている排泄障害です。まずはじめに人の排便の仕組みについて、簡単に説明します。人の肛門には括約筋というような筋肉があって、これによって排便をコントロールしているんですね。この括約筋は脊髄を通して脳からの指令によってコントロールされています。そして便意を感じた時に人はトイレに行って、この括約筋を緩めることで排便をしています。しかし僕らは脊髄を損傷しているので、脳からの指令がうまく行き渡らないんですね。なので便意は感じないです。また括約筋を自力でコントロールするのが難しいので、排便に困難が出てきます。そのため受傷間もない、そうですね、まだ入院中の頃は知らないうちに漏れていて、あれなんか匂うなっていう匂いで確認してみると、あ出ていたっていうようなことが多くあります。僕もそういう経験をたくさんしてきました。まあ大人になってから漏らすっていうのはすごい惨めですよね。例えば外出中に漏らしてしまうと、処理に何十分もかかりますし、ひどい場合にはもう家に帰らないといけません。で、何よりもその漏らした事実っていうことに対する自分の自尊心、まあ惨めさっていうのが一番辛かったです。またそれに加えて、胸椎の8番、こっから上ぐらいですね、こっから上ぐらいを損傷している方は腹筋が効かないんです。なので、お腹が緩んでしまって内臓が下の方に下がりがちになります。そうなると内臓の機能が落ちてくるので、慢性期になるとほとんどの方が便秘になります。そのため僕らの体というのは普段は便秘になりやすく、ただ急に便意もなく漏れてしまう、そういう体になってるんですね。もう大変でしょ。なので一般的には下剤などの薬を使って定期的に排便をすることになります。で、普通の方はまあトイレで何十分っていることはないと思うんですが、僕らは大体平均して排便に40分から1時間、長いと1時間半ぐらい必要とします。すいすいプロジェクト。では次に僕の排便の管理方法についてご紹介しようと思います。僕は今年で受傷9年になるんですが、最近はもう外出中に漏らすってことはほとんどなく、てか全くないですねっていうぐらい、コントロールはできています。ただ排便管理というのは、まあ、その人の体の状態であったり生活環境によって、最適な方法っていうのは異なってくるので、あくまで僕のは一つの例として、あとはご自身でいろいろ実験しながら一番いい方法を探してみてください。軽装の方だと排便はおそらく3日に1回ぐらいのペースでやってると思いますが、僕も大体同じです。週に2回排便をしています。ただ仕事や外出の予定によって多少日にちがずれることがあるので、曜日を固定して排便をしているわけではありません。例えば旅行に出かける時なんかは前日に排便をするようにしています。実際に排便をする環境なんですが、僕ぐらいの損傷レベルだと病院の場合はほとんどベッド上で排便をすることになると思うんですが、現在僕は家族またはヘルパーさんに手伝ってもらって、便座に座って排便をしています。で、先ほど説明した通り、僕らは自力で排便するというのが難しいので、レシカルボン座薬か、こういうレシカルボン座薬か、またはこういう浣腸を使って、排便をします。で、少し見にくいんで視点を変えますね。はい、これが普段使っている浣腸です。いわゆる一軸浣腸ってやつですね。
干潮に関しては一般の方でも使用されることは多いと思うので、ご存知の方も多いのではないでしょうか。でこっちが、レシカル盆栽薬です。見えますかね。はい、これが、レシカル盆栽薬です。レシカル盆栽薬というのは、これを、座薬なんで肛門に入れて、直腸付近に炭酸ガスを充満させます。でその刺激を利用して、排便反射を起こして排泄をするっていうような仕組みになっています。ただこのレシカルボンというのは、直腸付近までにしか効果はないので、ある程度便が下まで降りてないと効果はありません。なので僕の場合は、便が降りてきている場合はレシカルボン剤薬で、そうでない場合はこの干潮を使うようにしています。ただこの座薬や干潮だけでもできらない場合っていうのは、滴便ですね、要は指を使って介助者の指で、書き出してもらうというようなことをしています。はい、以上になります。はい、排便のスタイルはこのような感じで、行っています。今のところこの週に2回っていうのは僕の体にはとても合っていて、生活にもほとんど支障なくいい感じに進めることができています。スイスイプロジェクト。はい、次に排便管理を安定させるコツなんですが、実際は排便をする時よりもその前の普段の生活の方が、とても重要になってきます。簡単には食事と運動、この2つがキーになってきます。まず食事に関してなんですが、軽装の多くの方は、便を出しやすくするために、マグネシウム剤であったりあと下剤を飲むことが多いと思いますが、僕は全く服用はしていません。代わりに、排便をする前日に、アルコールと揚げ物を摂取するようにしています。この他以外には、動物性の脂質、油ですねであったり乳製品、つまり刺激物を前日に取っておくと、僕は翌日に排便が快調になります。また他には普段から野菜、キノコ類、豆類なのでしっかり食物繊維を取って、他にはこまめに水分摂取をすることで便が硬くならないようにしています。どうしても便が硬くなると腸内で滞ってしまうので、特にそうですね、水分摂取、これに関してはとても気をつけています。また食事以外に関しては、運動ですね。どうしても車椅子に座ってじーっと長時間作業をしていると便秘がちになります。食事と同様に普段からしっかり体を動かして、心拍数を上げてあげる、手っ取り早いのは車椅子を漕ぐことですね。これを普段からしています。他には水泳も結構排便に、いいって言われてるんですが、僕自身は経験したことがないので現段階では、何とも言えません。なのでこの動画を見てる方で水泳経験がある方、もちろん脊髄損傷の方で、経験がある方はもしよかったら教えてください。他には普段から、自分のストレッチの中で、お腹周りをひねったり反ったりするような、動作をやっておくと、腸の動きが良くなります。また排便管理に関して一番効果があるなと思う運動は、僕は立位訓練だと思います。やっぱり人の体というのは座るのではなく立つように構造ができているので、立つことですごくお腹も鳴るんですよ、ギルギルギル。しかも翌日にしっかり降りてきてくれるので、立たなかったら僕はすぐ便秘になりますね。また立位訓練のおかげで多分初めて3年目ぐらいだと思うんですが、便が直腸付近まで降りてくると僕は分かるようになりました。なのでわあやばい出そうと思ってからトイレに移動して出すということができるので、それ以降は漏らすということはありません。はい、っていうぐらい効果がありました。スイスイプロジェクト。はい、いかがでしたでしょうか。もちろん食事と運動以外に睡眠時間も大きく影響すると思うんですが、要は規則正しい生活を送ること、これが排便管理には一番大切だと思います。夜更かしなどをしているとどうしても便秘になりがちになりますよね。実は今回この排便の話を出そうかどうかすごい迷ったんです。やっぱり恥ずかしいことですし、でも健常者の方に僕らが歩けない以外にこういう悩みを持ってるんだっていうことを知っていただくことは、すごく重要かなと思ってこの動画を作りました。この情報を知ったからといって
まあ、例えば大げさにすることはないので、例えば僕と接してる時にトイレに行ったら、あ、出ちゃったのかなっていうぐらいで、軽く笑ってくれると僕はすごい気が楽です。まあ、今後も普段聞くことのできないような話を、こちらから発信していこうと思うので、どうぞまたご視聴のほどよろしくお願いします。では今日はこの辺りで終わろうと思います。次回もお楽しみに。チンでした。バイバイ。